おはようございます。雨です。広瀬美恵です。今日はちょうどいい曲を弾き語ります。東京で雨傘。待って花を聞かせなよ、今宵は雨だろう、傘くらい携えてゆけ。怖いことは流されること、五感があるだろう、何より頼ればいいのに。お前の目が暗く陰っている、時はいつも気圧のせいにして忘れて、思い起こせ命、自分の道具を持て余すくらいなら濡れて帰れよ。こらえよほら耳を澄ましなよ、ぶつかり果てになるのか、ひどいそうに言葉失えと五感を枯らすな、それだけ頼ればいいから。お前の目が濡れてほてってる、自分の脳みそ変え殺すくらいなら立ち尽くしてろ。東京で雨傘でした。この曲はご存知ですね、椎名林檎が東京に曲提供している曲となっていて、コードがねとても難しいです。で、進行自体も馴染みのないようなものなので、これはユーフレットを見る方がいいかな。コードを載せないでおきます。そうですね、やっぱりこう自分の気分に合った曲というのはあるじゃないですか、その日時々によって。だから今までずっと聴いてた曲も歌えなくなるタイミングがあるし、今まで全然好きじゃなかった曲もなんかスッと聴けるなっていう時があるし、それはなんかこう面白いですよね、普通に。うん、だからなんか別に雨傘、これはなんかよく友達がカラオケで歌ってて、ああそういえば聴いたことあるなみたいな、これ2013年の曲なんですけど、なんか聴いたことあるなだけだったのが今思い出して歌ってみてます。なんかそういう風に誰かが歌ってたとか、そういえば聴いてたけど聴いてないとかっていう曲いっぱいあると思うので、もし自分の様子が違うなって思ったら、もしかしたらそういう曲がぴったり来る日なのかもしれません。よかったら明日も聴いてください。それじゃあまた明日、バイバイ。